先導は渋谷大田市消防局長です。京都に続いて橋下消防局次長、消防局課長に続いて所長、初期消防局三消防署の入場行進です。昨年の火災出動件数は147件、救急出動の件数は19,313件でした。火災は昨年に比べ27件の増加となっております。今年も市民の安全安心の確保に向け、渋谷消防局長を中心に職員一同一致団結し取り組みます。次は大田市消防団の入場です。先頭は花大田市消防団長です。続いて団旗、その後に続きましては女性分団、足立分団長以下19名の入場です。続きまして中部市団の入場です。原市団長、市団旗に続き第一方面隊の東原副隊長、方面団旗、方面隊副隊長のほか十分団の行進です。最初は金池分団、地層分団長以下21名の入場です。次に中島分団、宮原分団長以下19名の入場です。次に桂分団、古藤分団長以下29名の入場です。次に大道分団、大畑分団長以下20名の入場です。次に南大田分団、渡辺分団長以下49名の入場です。次に八幡分団、古藤分団長以下52名の入場です。滝尾分団、内田分団長以下60名の入場です。佐藤分団長以下34名の入場です。次に日岡分団、佐藤分団長以下23名の入場です。次に桃の分団、池部分団長以下40名の入場です。
士団の入場です。ミドルス団長、師団旗に続き、第2方面隊、徳丸隊長、第5方面隊、佐藤副隊長、第6方面隊、相沢隊長、第7方面隊、相原隊長の入場です。第2方面隊、7分隊の入場です。本場所作業取りの運営経費に多くの団員が務めるなど、地域と一体となるコストに努めています。次は、佐々木分団、松井分団長以下50名。